皆さんこんにちは。今回はおすすめのアシストキャラとかありますかっていう質問が来たんで、それに答えようかと思います。おすすめのアシストキャラ、略すとオシストキャラかな。ちょっとこの質問来て俺まず思ったのが、なもんねえよって話で、いや全部育てようよって思ったんですけど、まあコメントでこうやって来て、でそれに答えてくれてる人もいて本当にありがたいと思いました。あの他の人答えてくれてありがとうございます。でまあ何おすすめとか思ったんですけど、まあよーく考えてみたら、そういえば始めたばかりの時ってどれから育てたらいいのかなって思ったんで、まあ確かにおすすめ聞きたくなるかって思いました。ということでちょっとそれについて解説しようと思うんですけど、まあこの方が言ってくれた通り、まあ狩りだと槍、サチがいいっていうのと、アシストパーティー組んでて、アシストキャラからバフが欲しいのだと、まあ、片手コン、リズベットかなという感じですけど、俺が書いたこのアシストキャラの解説記事にある、このキャラの解放条件というところに、サチが20層ストーリークリアで解放っていうのが書いてあるんですけど、まあ、サチが特におすすめって言ったんですけど、まあ、27層クリアしてない人はまず27層をクリアしましょう。で、なんでサチがおすすめかっていうと、サチって両手槍を装備してるんですよ。で、両手槍を装備してると何がいいかって、通常攻撃が全体攻撃になるんですよ。だから、両手槍で通常攻撃した場合、これ後ろの敵にも全部貫通するんですよね。それがモブ狩りで大きいんですよ。ただ、サチの熟練度スキルで防御力が上昇するやつってあまりなくて、まあ、あるっちゃあるんですけど、これキリトのスキルレコードを装備時1枚につき防御力が、まあ、どんどん上がってくやつだと思うんですけど、両手槍の編成でキリトを入れようとすると、まあ、アビリティのキリトなら入れていいと思うんですけど、キリトの両手槍スキルってほとんどないので、まあ、キリトのスキルばっかりソードスキルに入れると、まあ、ソードスキルの装備枠を圧迫するかなって思ったので、ちょっとサチは打たれ弱いのかなみたいに思われたりしますね。まあ、よく言われます。でもやっぱりサチは槍を持ってるので、やっぱ通常が全体になるっていうのが、大きいですね。なのでサチを優先して育てるのを特におすすめします。で、槍の全体攻撃とかあまり持ってない人だったら、画面左上メニュー右下ショップで左のパックっていうところを押して、でここに両手槍のバーストパックっていうのがあるんですよ。これ980円で買えるんですけど、このバーストパック両手槍のラインナップって広範囲全体攻撃が2つ入ってるんですよ。昔リセマラあたりだって言われてた青の追随サチってやつ、これが広範囲全体攻撃だし、これ聖狼って読むのかな、聖狼ランサーリーファも青の追随サチと同じ技名のスプレッティングっていうのが入ってるんで、似たような攻撃モーションで広範囲全体攻撃で、しかも追加効果で敵にかかっている攻撃力上昇効果を解除するっていうのもついてるのでいいし、このフラッパースピアリズベットってやつが、まあ、この技名がオービットって書いてあるんですけど、これは中範囲なんですけど全体攻撃で攻撃モーションが結構早くてモブ狩りにすごくいいやつなんで、でまあ非属性ダメージが上昇するデバフ効果もついてるんで、まあ、あとはこの変容の槍術キリトってやつも、まあ、コンバージングって言って多分ちょっと遅いと思うんですけど、まあ、十分な範囲の全体攻撃なので、これ1個買っておくだけですごくいいと思います。で、あとはシノンが、まあ俺弓で全体攻撃でモブ狩りしやすいやつをそこそこ持ってるんですけど、まあリセマラでこのホークアイシノンっていうのを引いた場合は、まあこれ広範囲全体攻撃で、で弓の広範囲全体攻撃ってなんか槍みたいに連撃数が多くなかったりするんですよ。で攻撃モーションが短い割に広範囲ですごく狩りやすいっていうスキルがあったりして、まあ、他にも攻撃モーション速くていい全体攻撃とか結構あるので、まあ、そういうの持ってる場合はシノンとかいいので育ててみたらいいんじゃないでしょうか。まあ、あとはこの動画作るにあたってちょっと調べたんですけど、このキリトとかのこのバトルヒーリング系の熟練度スキル、これ3秒ごとに回復するって書いてあるんですけど、これパーティー全員回復するのかなって思ってたんですけど、ちょっと検証してみたんですよ。回復効果何もつけないでちょっとパーティー組んで待ってみたら自分全く回復しなかったんで、まあ、このためだけにこれを習得するためのその交流の選択肢を選ぶのって
て、もし自分の HP も回復してほしいって思ってるならちょっと、まあ、考えた方がいいと思います。でサチとかシノンおすすめなんですけど、その他だとリズベットですね。さっきこの方も言ってたと思うんですけど、回復アイテムの効果が何パーセントか上昇するっていう薬の知識っていう熟練度スキルあるんですけど、これパーティー組んでる状態だと自分の回復アイテムの効果が上昇します。これあとは敵の防御力を低下させるとか攻撃力低下させるっていうデバフ効果みたいなのもあったりして、まあ大体こういうなんとか属性の弱点ダメージが上昇っていうのはどのキャラも大体はついてるんですけど、まあ、とにかくそういうサポート系の効果が結構あるのでリズベットは、だからリズベットもおすすめです。でもやっぱり一番おすすめはサチですね。次にリズベット、その次にシノンですけど、もし片手直剣のモッドスキル直剣モッドっていうのがあると高い力を出しやすいので、で特に全体攻撃の直剣モッドがあるなら片手直剣を使うアシストキャラ全部に装備できるんですよ。自分の装備と共用ができるから、だから全部の片手直剣使いのスイッチ枠にこういう全体攻撃の直剣モッドを装備するとイベントにアシストパーティーで挑むとかそういう時に結構いいと思うので、でアシストキャラってこれ今直剣モッド装備してると思うんですけど、この装備してるやつモッドの中身をつけたまま装備できるんですよ、まあ、だから強力っていう話ですね。で大体このキリトとかリーファとかユーキみたいな片手直剣使いは大体まあ同じような感じですね。まあ熟練度スキルで違うところもあるんですけど、まあ大体残属性の弱点ダメージ上昇とか、まあ、スイッチ強化とかそういうのがあったりで、片手直剣使いのアシストキャラって多いので直剣もっと持ってると結構いいかなって思います。でアリスとユージオに関しては、あ、有効度ランク上がった。アリスはこうやって防御力が上昇する騎士の精神っていう熟練度スキルがあったり、ユージオはこの100連なんちゃらっていうやつ、これが、まあ、キリトをつけるほど1枚につき防御力が上がってくってやつだったり、まあユージオは片手直剣の編成なんでキリトいっぱいつけられると思うし、まあキリトの直剣元とかいっぱい持ってたらこれ防御力上がってくので威力が増すのかなって思います。っていうかおすすめって言われても全部おすすめなんですよね。まあアスナは普通に片手再建なのでクリティカル関係の効果があったり、まあ突属性の弱点ダメージが上がったり、でこのクリティカルが発生すると SP が回復する効果もあるので、でこの動画出してる頃ってなんかアシストキャラの機能が調整されたんですよ。2022年の4月5日にこれソードスキルの使用頻度増加したりってステップを頻繁に使うようにしたり、まあこういう機能調整がされたので、まあどんどんスキル打ってくれるっていうのを考えてもこの SP 回復っていう熟練度スキルいいと思うし、シリカはこの執行者の目っていうやつが、まあ、滅多に発動しないんですけど、まあ、発動すると次に受けるダメージが、まあ、これまだ未習得なんで俺アシスト全然いじってなくてめんどくさくて全然これ育ててないんですけど、多分これ今 1.1 倍だけど多分強化していけばどんどん上がっていくんだと思うんですけど、これマジで滅多に発動しないんですけど発動するとマジで強いので、でこれってスイッチで発動した時とかじゃなくてスキル発動した時とも書いてなくて通常攻撃でも発動するんで、どんな攻撃をしても発動する可能性があるんですよね、この執行者の目って。だからこれ習得しておくといいかと思います。まあ、探検はあの星3以下だとこの鎮静のミネマテル、ミネでいいのわかんない、なんとかかんとかマテルってやつとか、これ全体攻撃なんですよ星3なのに。何気に星3で全体攻撃あるので、まあシリカは地味にいいのかなって思いますけど、以上をまとめると俺のオシストキャラは1番がサチで、2番目がそうだなリズベットかな、3番目がシノンで、4番目はそれ以外の片手直剣使いのキャラクターたち、アリスとかユージオかな、防御力上がるし、まあ、他にも多分防御力上がるやついると思うけど、まあアリスユージオかな。まあでも直剣もっと持ってたら片手直剣使いを優先してあげてもいいかもしんないですね、始めたばっかだったら。まあ俺は4番目に直剣使いで、5番目がアスナとシリカどっちかですけど、まあどっちでもいい感じですね、なんか決めらんない、もうよくわかんない、大体そんな感じです。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録してもらえると次の動画作りのやる気が出ます。では失礼します。